村雨モンゴル。出た。おっしゃ。やばいやばいやばい。種類までわからないな。70センチぐらいかな。わあ、潜られた。でかいぞ。あー、出てきた。出てきた。よいしょ。重い。あー、また潜られた。あー、くそ。できた。なんだ。おお、ミーバイか。よいしょ。